小屋回転寿司。ご飯食べよう。うわーうるさい。ご飯食べよう。どうする？この3つのお店どれがいい？どこのお店がいい？どこのお店がいい？はい、こっちだって。はい、ごちそうさま。さっきもここあった。そうだよ。さっきもここあった。水族館行くよ。今からでっかいお魚見に行くと。はい。お魚見に行く人。はい。だけどできないんだったらお魚も見に行けないね。お魚見に行く人。水族館着きましたね。水族館だね。水族館。こっちだ。水族館だよ。お魚が見れるんだって。何なの？何あの人。お魚いた？すごいな。いきなりすごいね。うん。何匹いる？数えて。ねえ、大きく見えるよ。うん。カニさん。カニさんもいるよ。ほら見てごらん。司好きだな、本当に。あっちゃんいる？見てでっかい。あっちゃんいる？あっちゃん。かわいいよ。僕のお魚。それでもいいの？じゃあ、うわ、すごい。ここ行けばよかった。すごっ。あ、ほら、エイだ、エイ。
つかさ。サメ。クラゲすごい。宇宙みたいな。ちゅか。長い。ちょっと見てみる。自分のがどこまでかわかんない。わかんないですよね。こっちだよ。クラゲ。見てるね。お、色が変わった。ビニールじゃないよ。お、サメ。ちょっとなんかでもちょっとゾワッとする。ちかさ。こっち。ほらあれ何？マンボウって言うんだよ。ランボーじゃないよ。シルベスターじゃないよ。こっち。あ、すごいほら。あ、なんでここにいっぱいいるのこんなに。寝てる。似てるの。怖い。出た。めちゃくちゃ強い。ガブリしたら腕取れちゃこれより好き？これ一回もいないかなと思ったね。初めてよ。ねう。つかさいるじゃん。初めてよ。これ面白いつかさ。うわ、ほら上。じゃあ、ほら、見て。こういうでお魚だよ。ねペンギンさん好きなのじゃはい。ペンギンだね。あなた、つかさペンギン好き？うわー、見てて。ほら、あんな飛ぶんだよ。見て、深いよ。
うわー水がうわーすごいすごい。怖い？すごいね。バイバイは。お魚のみんなバイバイ。また来るね。本当？はい。はい。着いたよ。海あるのかな、確か。こっちになんか道があるからね。ないのかな。こっちから行ければいいんだけど。いいとこはいいとこだよな。本当？ゆいがテントやってることにもどんぐりあったよ。すごいじゃん。なかなかいいな。広いからすごいシンプルに見えるな。うん。余計なものない方がいいな。はい。今焼いてるよ。ここにあったかな。今焼いてるから、はい。上から食べれないよ。これ開けて。はあ。違うのもあったと思ったけど。パッと見切れないのにめちゃくちゃ切れる。ああね。やっちゃいそうだだ。じゃあまずそれ食べてごらん。お見せたいんだ。おかわり何食べる？コーン。これにしたい。ああ面白い。ああ面白い。美味しいもんな。お菓子はもう全部食べちゃったんだね。あんま暴れるとガサなるぞ。あーね、ここ怖いわ。焼ける？焼けたら教えて。焼けてるよ。上手に開けちゃってる。焼いた。焼けた。焼けた。不思議だね。朝ですね。おはようございます。おはようございます。ちょっと海行ってみようか。お散歩行こう。
自撮り棒持ってくれます。キープ3ハーツ11 1417いいよ。すごいね。もしかしたら貝殻あった？お団子。あ、ほらほらほら。そんなに冷たくないね。あったかいんだな、海水はやっぱり。あ、来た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 。あ、来たぞほら。ゴミがいるね。つか、ちょっとこっち来ようか。あだー、やっちゃったもう全部脱いちゃうね。本当？本当に？いっちゃう？上は寒いぞ。全部脱いでる。行く？うん。じゃあ脱ごう。全部脱いじゃう。全部脱いちゃう。ほんと？風邪ひくぞ。脱げない。はい。あとじゃあ放送。寒いだろ。え、パンツも？ほんと？間になってる。なんてやつだ。あー、寒いでしょうよ。たくましいぜ、あの男は。たくましいな。うわ、ほんと。いやー、
すげえなこの男は。死んじゃうぞ。たくましいね。あなたも今言ったね。足があ、いおりほら大きいの来たぞ。いおりいや、ちょっと今戻ってきて。司が危ない。司が危ない。めっちゃ何それ。いおりもうちょっとこっち来てください。いおり危ない。しょっぱかった。この人は逃げる。あの人は向かう。何やってんのあの人は。そろそろ行こうか。こっちじゃない、こっち。ゆっくり。すごい。おい、気をつけてよ。長い道だから。うん、そうだね。できる？あ、なんか違うんだけど。切れちゃうのか。いいよ。おー、うまいじゃん。危ないちょっと。おー、危ないもうおーやばい、酔ってきた。もういいんじゃねえか。あそこ戻ろうじゃ。ほらみんな待ってるから。あそこ戻ろう。ほらあそこ戻ろう。もうちょっと危ない。あそこもうおしまい。ダメ。あっち戻れる？よいしょ。オッケー。はい、じゃあもうおしまい。はい。ありがとうって。